ようございます。ジョフォルテです。写真本日は僕がね新しく導入した機材紹介。皆さんね、僕 YouTube でライブ配信とかしてるんですけども、新しく仕入れた機材があったので紹介できたらなと思います。で、今まで僕は MacBook とかにその専用のライブ配信用のアプリを使って、まあ配信をしてたんですけども、いろんな機材を繋がないといけないし、ちょっとなんかやり方を調べても結構難しくて、ライブ配信をなかなか気軽にね、まあできなかったんですね。まあ今もですけど、うん。今はもう苦手。だからね、僕のライブ配信って少ないんだ。まあというわけで、まあできるだけね、簡単にできたらいいなと思って、今回、この A 点っていうね、いわゆる MacBook を使わなくても iPad からもうそのまま直接ライブ配信ができるちょっとね機材を仕入れました。ゲッチュ。で、まあこの機材は4つ繋がるんですよ。ビデオカメラとかいろんなものが。はい、これがメインカメラ、みんなが見れるね。で、2つ目のカメラが手元だけ。ね、手元だけ。で、三つ目のカメラが、はい、ペダル。これ iPad のカメラを使ってます。だけど iPad のカメラとかだったら、ポチポチとかいうね、操作ボタンとかを押さないといけないので、まあソフトを使ってます。iPad の AirMix Solo というね、アプリをダウンロードして、で、そっからカメラとして使ってます。で、こんな感じに、今こうやって弾きながら、例えばみんなに見ながら、足元も見せるっていう、ちょっとね、ダブル視点っていうね、最強の武器を仕入れました。どうですか？まあ、足はね、できるだけ僕は見せたくないんですよ。っていうのも、ピアニストにとってペダルっていうのは、スパイスです。だから、僕は結構隠しちゃうね。だけど、この、YouTube のライブ配信だけでなく、まあ、ズームだったり、まあ、いわゆる、皆さん、オンラインレッスンとか最近ね、もう当たり前になったと思うんですけども、そのオンラインレッスンとかでも活用ができるんですね。他の配信だったり、まあ、いわゆる他のその映像を絡めてやることができるので、これ今3個カメラ使ってるんですけども、これプラスあともう1個機材があれば、iPad がもう1台とか、まあ、例えば、パソコンがもう1台あれば、それをさらにぶっ刺したら、何ができると思いますか？楽譜を見せることができるんですね。だから、まあ、レッスンとかで、まあ、書き込んであげて、それを見せながらレッスンだったりもできます。まあ、そういう機材を仕入れました。値段は15、6万円。うん。安くはないよというわけでね。はい。でも、まあ、MacBook とか、まあ、結構僕使って思ったのが、まあ、なんか、思ったよりもね、情報が多いんですよね。いろんなところを経由しないといけない。オーディオインターフェース、わかんないって。今日は、このピアノの音のマイクはコンデンサーマイクというものを使ってます。ですので、コンデンサーマイクっていうのはね、外部から電源を入れないといけない、ちょっとね、高音質のマイクですので、こちらにある、ヤマハの配信用のソフトの電源を入れて、つなげてます。デュアルマイクっていうね、マイクだったら、このまんま、この機械に、こうやって挿すことができます。ですので、まあ、それはね、人それぞれかなと思います。で、ライブ配信の時には、まあ自分でポチポチは、視点を変えることは難しいので、誰かがね、演奏中にクーってやってくれたりとかする方がいたら、ピアノ弾きながら手元を見せたりとかすることができるんですけども、レッスンだと、あ、ちょっと待ってね、ポチって自分でボタンを押して、手元だけ見せたりすることができるかなと思います。では、早速ちょっと演奏しながら、ライブ配信をする感じで、ちょっと手元に途中変えてもらったりとかしてみます。感じでやることができるかなと思います。じゃあ例えばオンラインレッスンの時に、あ、こんにちは、今日はレッスンお願いします、はい、何の曲が弾きたいですか、
月の光が弾きたいのね。うん、聞かせてって言って、まあ生徒さんに弾いてもらった後に、じゃあ先生がお手本を弾いてあげるね。手元をアップして見せるね。って言って、自分で、こうやって、この中の手元のカメラ。これここに4番って書いてますね。ですので、この4番を、ポチッとにゃん。って押して、ウィーンガチャン。ってすると、このね、ここの赤色の枠が今ライブ配信中の画面ですので、はい、手元ねーって言って、こうやってね、月の光とか、まあ、例えば曲を先生が弾いてあげる場合には、やることができるんです。手元を見せる。じゃあちょっとね、ペダルが濁ってるから、ちょっと先生のペダル使い向いてってーって言って、ほな、そういう場合には、はい、ペダルねって。で、はい、ここタブレットっていうカメラが3番にありますよね。じゃあこの3番を、パキッとにゃって押して、ウィーンガチョン。あら、こんにちはーって言って、足元になるんですね。そして、ペダルを見せながら、音を弾くことができます。はい、先生の弾き姿と足元が見たいですってなった場合には、こうやってね、合成っていうのを自分でもう作っているので、この1番を、ポチッとにゃって押して、ウィーンガチョン。そしたらね、今、皆さんに見えてるのは足元とおてての。はい、どっちも見えてますよね。こういうことがすることができまーす。で、これのいいところは、まあ、USB に保存ができるんですね。ライブ配信ももちろんできるんですけども、外部の USB に保存することができるので、私は今これはライブ配信ではなく USB に保存してそのデータを皆さんにお見せしています。この機械のいいところは、まあ、iPad につながっているのでそのまんま文字をね入れることができるんですね。はい、皆さん、このビデオカメラのこのいわゆるネジネジのところを押します。そしたら編集画面になるんですね。で、このフォルテ配信っていうのを今僕が自分で書きました。いわゆるこれを大きくすることもできます。こうやって。はい。ピアニストよりも目立ってますね。フォルテ配信が。皆さんに見せたくないなと思ったら、ここを押せば、このお目目のマークを押せば、隠すことができます。ここで文字を打つことができます。これ今までの普通の iPad のね、文字の画面ですよね。じゃあ、愛。じゃあ、愛。愛、ドカーンって。まあ、こういうこともできるし、愛っていうのも変える。何でも文字書けれます。自分でね。ここで、ここで。ですので、まあ自分のお好きな文字を書いてくださいね。例えばこの愛をもう保存したいなと思ったら、ここの青のボタンを押してください。すると、今みんなに見えてるのは愛。そうです。何が伝えたいかと言いますと、皆さんいつもありがとうという愛が伝えたかったんですね。まあみたいな感じで、こういう風な配信をしながらいじることができます。ですので、まあ、ピアノのレッスンに活用したい方、オンラインレッスンに活用したい方だったり、いわゆる例えばライブ配信をね、YouTube 以外でもね、できますので、まあ、こういう感じでパソコンを使わなくてもできるというね、結構ね、やり方を覚えれば、僕が1年半ライブ配信パソコンするまでに結構時間かかったけど、これだと結構スムーズにいけたので、まあ、もしかしたら皆さんにもね、ライブ配信だったり、いわゆるオンラインレッスンだったり、いろんなものにね、活用できるかなと思ったので、まあ、紹介させていただきました。で、まあ概要欄にいろいろ書いてるので、ぜひ見てみてください。はい、というわけで、ここまで見てくれてありがとうございました。最後に、演奏しながら手元とかいろいろ見せますね。見てくれてありがとうね。よければグッドも押してって。マッチョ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